前科三犯893番ちょい太郎です。本日のお話は、人が恐怖するとどうなるかというお話をしたいと思います。今回喋ろうとするのは、ただその暴力的なところじゃなくて、単純に汚い、不潔、やめてほしいということで、編集もできないっていうような内容なんで、お蔵入りしたやつを今回ね、させていただこうと思います。まあ、いろんな人が人を攻撃して、人がこう痛めつけられたり、人がどうなるみたいなことは話してますけど、最終的にそれって私たち、私の身分っていうのは、そこに参加してどうこうするも、その後処理が係なんですよ。いわゆる、例えば料理人と店員さんとか見習いと一緒ですよ。シェフや料理長は自分で食材選ぶなりして料理を作りますけど、後片付けしませんよね、偉い人は。その後片付けをするのが私だから、まあ料理長とシェフと組長を一緒にしちゃいけませんけど、やりたいことやったって組長片付けないですよ。その料理がどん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 高級素材、高級素材って相手がね、あの大物になって人数が増えていったり、どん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 なっていっちゃうから、片付ける方も大変なんですよ。最初はさ、なんていうのかな、そうめんやラーメンだったらそんなに一つの丼じゃないですか。今度それになんか大盛りのなんかカツ丼もつくぞと、たまには寿司だったかも、どんどんなんかやりたい放題になってくると、こっちは片付けるのが大変なんですよ。その中の片付けの中でも、まあ皆さん綺麗に召し上がっていただければ、残飯とかですね、あと片付けも簡単じゃないですか。だけど品のない方っていうか、ちょっとお育ちがよろしくないような方だと、食べ散らかしたり周りに飛んだりするわけですよ。だからお育ちがいいわけじゃないと思いますよ。そのきちんとそういうことをやってもらえれば、後片付けも大変なんだけど、まあ飛び散る偉いことだ。だけど、まあ、言ってるように、そういうことならいいんですけど、一番大変なの、これね、本当に私これ、二度ほど経験してる大変なんですよ。よく、映画とかでも、なんか、それってあんまりないんですよ。湿気とか程度は、なんかありますよね。なんか、震えながら、ああ、みたいな、そういうのはありますよね。違うんですよ、本当は。そっちじゃない方です。なんか、聞いてて、ああ、と思いますけど、片付ける方になったら、どう思います?皆さん想像してください。これ、お子様のことでも大変じゃないですか。でも、お子様はちゃんとね、おむつなりなんなり、体もちっちゃいじゃないですか。なんか持ち上げたり。いや、一応、敵なわけじゃないですか。敵なんですよ。で、こういう風になっていって、それが、まあ、その催すことっていうのは、時と場所が選べないじゃないですか。皆さんわかりますよね。我慢できない時があるじゃないですか。それが車だったり、外だったり、建物だったりするけど、これ、どこも大変なんですよ。そういう時にトイレ行かせてくださいって言わないですよ。正直言って。だって言われたところで聞きませんよね、普通。なんか、まあ、想像してください。まあ、龍が如くとか皆さん見てる中でも、主人公の人がなんかバンバンって殴り合ったり、なんか連れてきたりしてる時、ちょっとやられそうな人が、ちょっとトイレいいですか?ならないですよね。なったところでそんな無視ですわ。そうなった時が大変で、それが皆さん自分のことで考えてください。体調がどうなってるかわからないじゃないですか。こちらはそんなの。そりゃもう悲惨ですよ、正直言うと。本人たちはさ、それでもなんか平気でその行為、例えばそのいわゆる焼きとかリンチ的なことが続くってなかなかないですよ。もうそれは止まりますよ、やっぱり止まります。だから本当に怖かったら漏らしちゃった方がいいかもしれません。それはだから後が大変、やっぱり止まりますよ、正直言って。止まります。でもそれでも続けるのも異常者なんで。でも車は全部シート交換ですわ。外は外で、その状態でずっといるわけじゃないから、どうやって運ぶって話になっちゃう。これ本当に大変なんですよ。もう車は全部シートから何から変えなきゃいけないし、なかなか匂いを抜けないし、もう本当それはもうダメになっちゃいました。で、それと部屋も連れてこれないし、もうそのまま返すしかないみたいな形になっちゃうし、結局思ったことの通りにならないね。それはやりすぎなんじゃないかということになって、ここまでやらないようにしようって、恐ろしい話ですよ。ここまでやっちゃうとめんどくさいから、その手前で、そこに至るまでは大変なんですよ。だから結局そこに連れられていた、そこの私どものところに連れられてきた、さらわれた、囚われたっていうことはどうなるかっていうことが分かってるから、恐怖が支配して、もうそこでもう完結しちゃってるわけですよ。だったらそんなことしなくてもいいよねって話になって、わざわざ殴る蹴るをする必要がないし、もう呼び出すとか探しにかけてるっていうことで、ことは終わるっていうところまでなったんですよ。本当に人間の心理っていうのはね、恐ろしいものです。後にも先にもあまりそこってね、聞いたことはないんで、まあ、あるいは私もものの本を読んでおりますと、これ公使用の死刑執行の段階でそういうことがってなっちゃうっていうことも聞いたんですけど、
私も直接聞いたわけじゃないから、その処理が大変とかっていうようなことも聞きはしますけど、それは私も直接見たわけではないんで、事実かどうかわかりません。ただ私の経験だと、そこに至るまでにはそういう風になると人はそうなる。ただ後々一つの問題は、相手もかわいそうだなっていう話で、相手もかわいそうだし、こっちも言えんよなっていう話なんですよ。例えば、まあ、変な話、喧嘩で勝って負けた、俺は誰それと喧嘩して勝ったとかっていうことは自慢するのもかっこ悪いけど、それってまあ人に漏れ伝わってあーってなるけど、そこどこに例えば何々組に連れられた長平太郎が漏らしたよっていう話ってかっこよくないですよね。かっこよくないですよ。聞こえが言えないですよ。こっちもそれをみんなチャック、もうやめとこうとも言ってもなって、だから想像した時にかっこよくないですよ。なんでそれが収まったっていうのがあって、私ももうそういうことがなくてよかったと、ふっとこの胸を撫で下ろしたことがあるんですけど、まあこんなことがあったよという楽しい、とても愛らしいお話でした。